機でこれやめて。美味しそうな野菜を入れて。ポチ。野菜などヘルメット以外のものを洗わないでください。ヘルメットの洗浄中にヘルメットを取り出さないでください。うわー。勢いよく水が飛び出して周りがびちょびちょになるのでやめてください。ヘルメット洗浄機は正しく使いましょう。